強い日差しが降り注ぎ、関東では猛暑日が続出する予想となっています。この猛烈な暑さで午後は大気の状態が不安定となり激しい雷雨となる見込みです。夕方から夜にかけて東京都、茨城県、栃木県、群馬県、埼玉県、千葉県で線状降水帯が発生し、大雨災害の危険度が急激に高まる恐れがあります。また今夜にも台風15号が発生する予想です。明日には九州に接近または上陸し、その後列島を沿うように進む見込みです。明日は西日本の太平洋側で、金曜は東海や関東を中心に大雨に警戒が必要です。